どうも桜井トールです。アンパッケングの続きです。2018年7月、私の仕事場、絵描きの私の場所というわけで、前回はすごく大変でした。今回はどうなんだろう。この新しい家に、多分前回お子ちゃま、赤ちゃんの用品があったので、それがちょっと成長するんじゃないかななんて思っています。なので、子供の遊ぶような、乗る車とかさ、押して使うようなやつとか、そういうのがちょっと若干増えるんじゃないかななんて思っておりますが、続きをやっていこう。ポチッ、アンパッキングの続きです。おや、終わったやんけ。俺前回えらいところで終わったやん。もう初見ならではなのかもしれませんけど。なんかいい歌流れてんな、おい。終わっちゃったよ、続きすげえ楽しみにしてたのに。だってこっからでしょ、子供と楽しむさ、ゲームとかさ、なんか何、ツイスターとか買う未来を考えていたのに。そう、そうですか。マジかよ、これ放送として成り立ってないじゃないか。まあけどさ、なんかゲームの流れとして非常に想像ができます。何、新しいパートナーができて、で赤ちゃんが生まれるのか迎えるのか分かんないけどね、赤ちゃんの用品が増えて、で子供用品が今度は増えていくんでしょう。でまた新しい視点としては、子供が巣立って物をどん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 少なくなっていくんじゃないかななんていうのを想像させるアンパッキング、そういう想像が働くっていうことは、とてもいいゲームやったやろうな。いやー、そっか、終わりか。じゃああれだ、私このゲーム実況をしてきて初めてゲームをプレイせずに感想を言って終わるわ。どうしたもんか。はい、というわけでアンパッキングはこれでおしまいです。うん、なんだろう、一瞬で終わったな、この動画。これも桜井クオリティということでいいんじゃないですかね。二人で一緒に二ほどきしましょうか。今度はあれでしょ、三人で二ほどきするんでしょ。おお、なんだ、おお、やっぱりね、女性同士だよね。そうでしょうに。はっ、ちゅうことは、想像をちょっと、もうちょっと暴走させてみたら、あのいけすかないやついたよな。いや、けどそれ、年齢がちょっとそぐわないか。てっきりあのいけすかないやつさ、の子供を身ごもってしまったのかななんて思ったけど、そしたらなんか多分年号が合わなくなってくるから、うん、違うと思う。けどさ、あの赤ちゃんはどっから来たの？まあいっか。まあアンパッキングの、まあ今回ね、桜井全くプレイしていませんけども、一番のピークとしては、あのいけすかないやつの家に同棲しますって、あのいけすかないやつの荷物をググって端っこにやって、どんどん自分のものをバンバガバンバガ棚とかに入れていく作業の時がちょっと面白かったです。あの彼氏が発狂すんじゃねえかなって思いながら、そういう想像を働かせながら、プレイするのが楽しかったです。一番大変だったのは最終ステージ、動画としては3分割にしました。
うん、まあ部屋数も増えて、まあ実質ね家族3人分の引っ越しを二ほどきするのはなかなか大変でしたが、まあこういう二ほどきゲームアンパッキング面白かったんじゃないでしょうか。Steam で発売しておりますのでぜひともプレイしていただきたいです。これなんかアンパッキングねダウンロードコンテンツとかもできるよね多分。そのどの視点かはわからないけど、この今生まれた子供の二ほどきをするタイミングでもいいし、あとは何この夫婦、これも夫婦っていうのかな、パートナーとの暮らしがそのおじいおばあちゃんおばあちゃんになった時の二ほどきはどうなるのかとか、ちょっと、想像がいろいろ広がるゲームだったので DLC とか出たら楽しいななんて思うんですが、ひとまずはアンパッキング今日全くプレイしていませんがここで終わりたいと思います。感想としては楽しかった。反省としては最後の動画がプレイせずに感想だけで終わってしまったこと。さあやるぞって始まったエンディングが始まってしまったんでね、そこはもうなんか初見ならではだなーなんて思いながら、このゲームをプレイした人にとっては、ああもうここで終わんのにって思いながら、桜井の動画の切れ動画区切りを見ていたんでしょうか、プークスクスって思いながら見てたのかもしれませんが、アンパッキング非常に面白かったです。ご視聴ありがとうございました。またよかったら別の動画も見に来てくださいね。ではでは。